皆さんこんにちは、ギター講師の副島俊樹です。今回なんですけど、超おしゃれでジャズっぽい2-5 フレーズをレベル別に3つ紹介しますということで、今回もね、ジャズの先生の歌野義隆君こと歌ちゃんに来ていただいております。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。イエーイ。歌野君といえばね、このチャンネルにアッパーストラクチャートライアドの考えを持ち込んだと言われる、あのもうジャズの先生というか、コードのね、結構その難しいところを教えてくれるっていうところでいつも来てもらってるんですけど、今回はそのギターの人でも、このロックとかブルースの人でも一度はこう挑戦して、そして挫折しているであろう2-5 フレーズ、これをですね、レベル3つで、レベル3つで初級、中級、上級で、皆さんにね、お伝えしていこうと思います。この動画なんですけど、最後まで見るとですね、レベル別に3つの2-5 フレーズが覚えれて、そしてですね、まあ、ちょっとしたこうジャズの、まあ、理論とか知識もほんの少しかじることができるという動画になってます。興味のある方はぜひ最後までご覧ください。はい、はい、OK、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、というわけで初級フレーズなんだけど、はい、割となんか耳なじみ良かったっていうような感じなんですが、はい、どういうふうなこの Dm と G7、うん、そして Cm7 でいってるっていう流れなんですけど、はい、どういうふうにそれぞれで弾いてるのかな、これは。こちらはですね、はい、もうそもそも2-5 フレーズっていうのは難しいように聞こえるんですけども、難しいように聞こえます。これはですね、構造を知ると、あ、なるほどだ、これ簡単だっていう、はいはいはい、もうなっちゃいますね。なるほど、はい、私思いのがシンプルだよっていうことを言いたいと。そうです、シンプルです。で、そうですね、今やったレベル1でのこのフレーズですね、はいはい、これはですね、全部インターバル、この動いているフレーズ、このフレーズはインターバル一緒なんです。音のこう積み方みたいなのが一緒ってことなんだね。はい、とかが一緒だもんね。はい、で、これはですね、まず Dm7 マイナーサードから。マイナーサードから始まる。ここですね。はい。ここですね、もうここから、勘がいい人はすぐ分かると思うんですけども、これはもう Dm7 のコードトーンだけをなぞってます。コードトーンだけをなぞっていく。はい、はい、そうです。ナインス。この音がナインスだよね。はい、ナインスが入ってます。ね、マイナーサード、はい、フィフス、マイナーセブンス、ナインス。はい。ですね。はい。で、あとの余った拍をですね、あ、はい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 、はい、を G7 に向かう、まあ、帳尻を合わせるっていう考え方ですね。で、今回、G7 に行きたい音は同じサード、そうか、あのどっちも D もサードから始まった、はい、G もサードから始まるっていうことなんですね。はい、そうです。ここに行きたいよね。はい、で、ここで帳尻を合わせるために、ですね、一回クロマジックを始まる、挟みます。はい、なるほど、なるほど、はい、まあ、これはある程度形で覚えてくって大事だよね。そうです。そしてこの G のサード、メジャーサードからまた3-5-7-9っていくんだね。はい、ギターだとこう毎回運指がちょっと変わるけど、まあ、そこ頑張って覚えるっていうことかな。ピアノだとこういうのやっぱ結構やりやすいのかな。すごくやりやすいですね。はい、ギターの方がむしろやりづらいっていう、ね、あ、なるほど。でもだからこそ、発見があるというか、ピアノの人の発想をね、知るっていうか、はい、で、ここも3-5-7-9で、次も C メジャー、まあ、1に解決ですけども、これのミニ、サードに行きたい。とにかくサードに、とにかくサードが大好きなんです。そっかそっか、はい、なるほどなるほど。中級、なんかだいぶジャズ色が強くなった気がします。もうジャズですね。これどういう風になってるんですか。こちらはですね、はい、中身は本当にもう簡単でシンプルなんですよ、で、こちらは、先ほどは上昇、レベル1では上昇していたんですよね。はい、これは今度はナインスから今のものを加工します。はい、お、本当だ。はい、サード、ナイス、1です。まで行くとね、はい、まあ、はい、すごい、上昇か下降になるだけで全然違う。
でも使ってると同じだよね。同じなんです。そして次ですよね。次ですね。ここから、まあ、レベル2なのかなっていう感じなんですけども、これが、まあ、G7 のオルタードですね。もうここからレベル2から入っていきますね、うん。まあ、そのオルタードっていうのがこのいわゆる G7 に対してこう緊張感のある4つのテンションを入れたみたいな、そのどれかを使っているっていうところでよく言うやつなんですね、はい。で、まあ、簡単に説明すると、例えば G のフラットナインスとかフラットサーティース、あとシャープナインもいけるし、シャープイレブンス、いわゆるこういう響きをなんか総称してオルタードって言って、はい。で、まあ、それの、まあ、詳しい説明は今日やらないんだけど、まあ、こういうフレーズがあるよってことで聞いてほしいと思います、はい。そしてここだよね、はい、ここ何なんでしょう。ここですね、最初の Dm7th で、うんうんうん、このフレーズに似たフレーズを形をオルタードを使って、あ、面白い、はい、だからこれかっこいいんだね。そうですね、確かに似てる。はい、そうです、うんうんうん。どの音から言ってるかな、はい、G7th に対して。G7th はですね、上からですね、うんうんうん、まず G7th に対して、シャープ9ですか。これですね、オルタードテンション。これです。おカオスな感じ、ね。カオスですね、これで聞くだけで。確かに確かに。はい。で、次がルート G。ルート。はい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 。で、次が、フラット13、うん、これもオルタードテンションね、はい、いいよね。うおですね、一つ一つがこう緊張感あるよね、はい、ね。で、次が B ですね、これサードです。これサードだね、はい。で、ここだけで見ると、うんうん、上は E フラットトライアド、おお、これアッパーストラクチャーですね。なるほど、そういうことですね、はい。で、はい、トゥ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 、ここまで来て、はい、またあのシャープナインスね。シャープナインスです、オクターブ違う、はい。で、ここが、フラットナインスですね。フラットナインス出ました、はい。で、まあ、求めたいフレーズっていうのは、うんうん、Dm7th ではこれなんで、はいはいはい、G7th はおお。で、ここから C に解決する音を選ぶんですけども、僕はサードが大好きなので、サード大好き、サードが大好きすぎて、うんうん、やっぱり今回もサードで解決したいので、帳尻合わせという意味も兼ね合いまして、次 C、シャープナインス、フラットナインス、うん、G、ルート、うん、セブンス、サード、次の C のサードってことね、はい、ってことだね、はい、そうです、うん、難しい。これはでももう本当覚えるしかないのかなと思っていて、はい、はい、最初はその運指も耳に関するその情報もすごいなんか今まで慣れてないやつだから、多くの人はここで挫折してしまうのかなっていうのがあるんだけど、はい、もうそこはもうちょっと乗り越えてほしいというか、はい、あの運指を頑張って覚えるっていうところになるのかな。でこれも一見なんかすごい難しいというか、はい、なんか統一性もなくてこうぐちゃぐちゃに難しいように聞こえつつ、でも実はトゥルトゥルトゥルっていうのが似てて、はい、それぞれ同じような形っていうコンセプトがあるってことが分かると結構やりやすいかなと思いました、はい。かっこいい、上級ですね。上級ですね。やはり今回もてんこ盛りと、てんこ盛りでやりましたことになります。もうはい。もうレベル2からレベル3がすごいですね。すごいです。いつもすごいよね、はい。これはもうどういうことなんでしょうか。こちらはですね、まあもう何度も言うんですけども、うんうんうん、構造はシンプルなんです。なるほどね。はい。もっとシンプルなんだよってことね。もう2-5 フレーズはコードトーンが中心となってできてます。はい。では解説していきます、ね。確かにでも、はい、最初もコードトーンだもんねこれね。そうです。これも D マイナーのトライアドですね。ね、はい、5度マイナーサードルート。ルートだね。そしてでこれが下のフィフスですね。D マイナーに対してまでいくと、はい。そうです。ラバレラですね。うん、トライアドだね。はい、トライアドで。でここから、うんうん、ルートがどんどん半音ずつ下がっていきます。はい。で下がっていくのに、うんうん、フィフスを間に毎回当てる感じですね。
そうです。これがジャズっぽい気がする。これですね、うん、はい。そしてやっぱり G のサードに行くんですね。 G のサードですね。全くサードから、まあ、サード大好きなんで、うん、でこれが、G7 スここ、サードから、うん、G のサードから、はい、サードからフィフス、セブンス、ルートで、ここオルタードいきます。フラットナインス、シャープナインス、おー、はい。で、次は下がっていきます。 A フラット、フラットナイン、フラットナインス、うん、G、ルート、マイナース、サードで、やっぱりサードが好きなので C のサードね。はい、サードですね。ドゥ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 、はい、あー、いいね。そしてさらにあるよね。はい、やっぱりもうレベル3ということなのでいっぱいあります。ここがサード、 C のサードね、フィフス、サード、ルート、フィフスで、ここは、フォース、フォースですね、うんうんうん、で、次が本当はまたサードに行きたいんですけど、ここの前にクロマチック、はいはい、挟み込みですね、うん、あー、はい、そうだね。ルート戻る、はい、これもジャズっぽいよね。はい、かっこいいな。まあ、あの初回の、 あの動画ってこの2-5 をね、はい、レベル別にあの3つで弾こうってやつで、その次があのネオソウルっぽいコード進行 で、はいはい、で今回はもういよいよ2-5フレーズっていう感じなんだけど、はい、やっぱりこうジャズっていうか、はい、もう2-5フレーズやっぱありきっていう感じで大事なんですか、はい、やっぱ大事ですね。もう2-5フレーズは言葉のように言葉ですね。音楽、ジャズをやる上で、例えば昨日何食べた、はいはいはい、っていう言葉であって、それにみんなが反応するっていうことですね。じゃあ本当にボキャブラリーみたいな。ボキャブラリーですね。引き出しって言うんですかね。ある程度その引き出しがものを言う世界ではあったりするという、はい、そうですね。なるほど、はい、これってなんかある意味そのペンタの一つのこう形っていうのを、はい、ニュアンスで何パターンに聞こえさせっていう、はい、この発想とまたちょっと違うよね。なんかボキャブラリーっていうことは結構たくさん覚えてなきゃいけないっていうか、そうですね。なんかペンタが普通の何なんだよねっていう、もうなんか友達と話してる感覚だという、はいはいはい、思うと、はいはい、そういう2-5フレーズとかなってくると難しい言葉なんか、その経済とかそういう言葉を出してちょっとドヤみたいな何感覚なんかな、専門用語みたいな、専門用語みたいな感覚である、まあ、でもある意味そのジャズってそういう専門用語が飛び交う音楽みたいなイメージの通りだよね、はい、だからね、だからそこを楽しむためには言葉を知ろうってことですよね。はい、はい、というわけで今回は超おしゃれでジャズっぽい2-5フレーズをね、はい、3つまたお腹いっぱいにさせていただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ぜひ皆さんもこの3つのトライアド挑戦してみてください。で、まあね、あの僕の動画の、チャンネルではですね、今後もこういう風にこう歌の子とか呼んでちょっとジャズっぽいこと、ギタリストがなかなかこうねかじれないジャズのことをねたくさんかじって、伝えていければなと思いますので、今後もね動画興味ある方はぜひチャンネル登録で次の動画も楽しみにしておいてください。そしてですね、宇多野くんの Twitter とかね、そういったソーシャルメディアいろいろありますので、そちらも概要欄に貼っておくので、ぜひね、もっと学びたいなって方はフォローしてみてください。というわけで、今回本当にありがとうございました。ありがとうございました。また皆さん次回の動画でお会いしましょう。じゃあねー。またねー。